今日はガヤトリーマントラについて、少しですね、お話ししたいと思います。で、ガヤトリーマントラについてですね、私が、話したいと思っている理由というのがありまして、このマントラが今の地球の状態にとって最も重要であるということが一つです。で、今年はですね、災害の年になると思われますので、日本もそのおそらくかなり大きな被災国になると思います。で、そこでできる限り多くの人が正しい心で、持ってですね、心をですね、高い意識の方向に向けると、そうすることによって被災はですね、軽減するわけです。で、極端な話ですね、日本人の10人に1人でいいから、このガヤトリーマントラを毎日熱心に唱えるようになれば、朝言うだけでもいいんですけどね、多分ほとんど被災しなくなると、完全に被災を免れるんじゃないかと思うぐらいなんですね。で、そのぐらい力があるマントラであるということです。で、それと、もう一つ、ガヤトリーマントラを熱心に唱えている人は事故から身を守ることができます。いろんな災害とかですね、事故から身を守るということができるということで、今年からですね、今年はもう世界的な規模で大きな悲劇が、起こると思いますけれども、それをできるだけ軽減したいと思っているわけですね。で、仮にその自分に、あるいはその自分の身内にですね、そういう被災というようなことが起こるかもしれません。で、そういう時になるべくその被害を小さくしたい、あるいはその被害から逃れたいと思うのは誰でもそう思うわけですね。で、その時に最大の力を発揮するマントラであるということと、たとえですね、被災したとしても心を正しく持つということはものすごく大事なことなんですね。その後の人生が変わってしまいますのでね。で、そういう意味でもガヤトリーマントラが、非常に重要なのだということなんです。で、今日の話を聞いてガヤトリーマントラを唱えてみたいと思うようになられた方は、ぜひ熱心に唱えてですね、いつでも唱えることができますので、で、感覚が磨かれてくると、本当に効果があるということは実感として分かります。肌で感じられるようになるんですね。で、そういうふうにこのマントラをですね、一生手放さないでね、熱心に唱えていただけるようになると、人生あらゆる意味で好転してきます。いろんな開運グッズとか出回ってますけどね、はっきり言ってガヤトリーマントラ以上の開運グッズなんかあるはずがないので つまらないものにお金使うんだったら、ガヤトリーマントラをね、熱心に唱える、そういうふうに使われるとですね、いいんじゃないかと思います。で、まず、最初にですね、ガヤトリーマントラというのがどういうマントラなのかと、ここに書いてあるんですが、ガヤトリーマントラですね。ここに書いてあります。オウム・ブール・ブアスワハ・タット・サビトゥール・ワレーニャン・バルゴ・デーバッシャ・ディー・マヒ・ディオ・ヨー・ナ・プラチョダヤと、これに抑揚をつけて歌のように歌うわけですね。で、これサティア・サイ・ババという、非常に有名な方なので、どなたもご存知だと思いますが、サティア・サイ・オーガニゼーション・ジャパンから1000円で出てるわけです。で、あるいはもう一つ、これはサイ・ビルディングというところから、こちらの方の CD は500円で出ているわけですね。で、どちらでも結構です。このサイ・ビルディングの方のこちらをちょっと聞いてもらおうと思います。で、3回だけ、これですね、3回、唱えると。本当は108回唱えるのがね、いいんでしょうけど、3回でいいでしょう。3回唱えて。で、最後にですね、オームシャンティシャンティシャンティというのを唱えて祈りを終わります。ですから、皆さんが例えば食事の前にね、食事を食べるときに、食事の前にガヤトリーマントラをこれを3回唱えられて、そしてオームシャンティシャンティシャンティというので祈りを終えると、そうすると食事がですね、清められるんですね。これ本当にそうなるんです。気のレベルのことっていうのがね、分かる人は、食事をガヤトリーマントラを唱える前の食品と唱えた後の食品の波動が変わっているというのがすぐに分かります。もう歴然と祝福が送られて、食べ物の波動が上がるんですね。
それはもう少し具体的にね、話そうと思ってますけれども、そういうことが本当に起こっているということなので、非常にいろんな使い方がありますのでね。じゃあとりあえずまず聞いていただきましょう。お願いします。3回聞いていただきました。で、最後にですね、3回唱えた後、あるいは108回唱えた後に、オームシャンティシャンティシャンティで、これは平安平安平安って、シャンティって平安という意味なんですね。3回平安をっていうのを唱えて、祈りを終わります。で、このオームシャンティシャンティシャンティっていうのがですね、非常にちょっと独特の唱え方をします。で、どういうふうに唱えるんですかってよく聞かれるので、実はこのCD の中にですね、ユニバーサルプレアーって全生命への祈りというのが入っていまして、で、これは世界の生けとし生けるものが幸せでありますようにっていうお祈りなんですね。で、古来からずっと唱えられてきた祈りなんですね。で、これを3回繰り返す。で、そして最後にオームシャンティシャンティシャンティが入ってますので、ここを聞いていただこうと思います。そうするとオームシャンティシャンティシャンティの唱え方が分かると思いますのでね。じゃあちょっとこれをお願いします。ロカサマスタスキノパワン、Loka samasta sukhino bhavantu, Loka samasta sukhino bhavantu。今みたいな唱え方をするわけですね。で、この CD を買っていただければ、何度も聞けば覚えられますので、ね、そういう形で唱えていただければいいということです。で、ガヤトリマントラというのはですね、人類が授かった最強のマントラだと言えると思うんですけど、正しい先生から教わらないとマントラというのは効かないんですね。これが非常に重要なところなんです。で、ガヤトリマントラはですね、かなりたくさんの種類が出ています。サイババ以外 のものもたくさんあります。で、サイババが唱えているものでないやつでですね、もっと後ろにバックミュージックがついていて非常に聞きやすいものとかもあります。ところがですね、さっきお聞きになったようなああいうイントネーション抑揚じゃないんですね。全然違ってるんです。で、そういうものはね、聞かないだらいいんですよ。まだいいんですね。聞かないどころかね、破滅に導くんですよ、人類を。それを聞いてる人、あるいは唱えてる人が破滅するんです。で、非常に恐ろしいものでして、ガヤトリーマントラというのは正しく、こういうふうにさっき聞いていただいたように正しく唱えれば恩寵を授かります。その人が幸福に導かれるし、あるいは神様から恩寵の光をいただけるわけですね。霊的にも進化します。
ところが間違ったガヤトリマントラ、違った抑揚のものを聞くと破滅するんです。あのサイババはですね、あの無知の暗闇に覆われると言ってますけど、まあ、もっと簡単に言うと破滅するんです。あの事故にあったりひどい、あのひどい場合死にますね。そういうようなあの大きな災害とかですね、そういうことに見舞われたりするんで、あの絶対に正しいガヤトリマントラでないといけません。であの私はまあもちろん聞けば正しいものかどうかすぐ分かりますけれどね、あのサイババ以外のものは勧められません。非常に危険だということを気をつけてください。あのそう言ってるのにね、それ以外のものを持ってる人がいるんだね。で実を言うとですね、あのガヤトリマントラというのは非常に強力なマントラだけに、あの偽物のですね、あのガヤトリマントラをですね持っているだけでも危険なんです。皆さんが自宅に置いているだけで危険なんです。あの開運グッズとかありますよね。時々本当にいいものもあるんです。本当にね効果のあるね、そういう掛け軸だとか絵とか、それを飾っていることによってその家が守護されるようなものというのは確かにあります。非常にいい気を放っているものがあるんですね。それと全く逆のものもあります。要するにその人、それを所有している人を不幸に陥れるようなものもあるんです。例えばあの水晶で作られたドクロっていうのがありますね、有名なところでは。であれも素晴らしいものがあります。それを持っている人をね、平安に導く、光に導く素晴らしい水晶ドクロがあるんですと思えば、呪われたドクロっていうのもあるんです。それを手に入れた人が一家全員が自殺した、ってそういうドクロもあるんです。似て非なるものですね。対極にあるものなんです。でその呪われたスカルですね、あのドクロを持った人ってのはもうはっきり言って破滅しますね。それぐらい強い呪いの力が入ってるんです。ガヤトリマントラの偽物はそういうものです。だから家に持ってるだけで危険なんです。だから捨ててください、ね、で、ガヤトリサイババ以外のものは非常に危険だということをね、何度も言っておきたいと思います。あのサイババ、なぜサイババのものがあのいいのかということですけどね、あの理由はいくつもあるんです。マントラというのは正しい師から伝えられたもの以外は効かないんです。効かないだけじゃなくて災いを及ぼすんです。で人間はあの霊的な進化っていうのがあるんですね。一人一人全部違います。進歩している人もいれば進歩してない人もいるわけですね。でその大体霊的に進歩している人っていうのは、まあ、転生の回数が非常に多くて、あの過去世でよく学んでいるということなんですね。だから、まあ、ある意味で言うと霊的には年寄りだということなんですね。で、まあ、霊的な進化が低い人っていうのはまだ魂として若いということなんですね。だからこの世界の物質的なもの、この世界で遊ぶものこと、興味のあるものが多いということなんですね。で霊的な進化が高い人というのは、まあ、ある意味で言うと霊的な年寄りで、大人になるとおもちゃで遊べないでしょ。それと同じで経済活動とかお金を儲けることとか有名になることって興味がない、そういうもので遊べない人たちなんですね。もうかなり年を取ってしまって生きることにあまり意欲がないというそういう人たちが霊的にかなり進化した人たちなんですね。でそういうんで霊的な進化というのがはっきりありましてね、インドなんかでも聖典ではそれをいくつもの段階に分けているわけです。で最初の第1の段階から第7の段階という形で分けているわけですね。で大概の人は地球人、平均的な地球人は第1の段階にまだ達していないわけです。第1の段階を進化の段階を数字で 1.0 という段階でね示したとしたら、平均今の地球の平均は 0.3 ぐらいだと思うんですね。 0.2 とか 0.3 ぐらいで、最初 の宗教的な段階の第1のステップ、最初の階段にまだ人類は到達していないわけですね。でそれを少しずつ進化して最終的に 5,6,7 という形での段階、すなわち下脱といって地球を卒業する段階に到達していくわけです。でそうやって人間は進歩していくわけですね。下脱していく。で下脱ということはね、悟りとか下脱ということは聞いたことがあると思います。で、これはいずれ話をしようと思っています。ぜひですね、続けてですね、3回目、次回は邪気について話します。これ今日の延長線上の話をする、非常に重要な話をします。で特にヒーリングをやっている方とかですね、あるいはヒーリングとか、あるいは気のことに興味のある方ですね、あるいは日常生活を清らかに生きたいと思っている人は、ぜひ聞いてください。重要なことを話します。で次の3回目の心の浄化、ここの部分では実際にいろんな聖者の人たちの写真を取り出して、そういう方がどういう波動を実際に放っているのかということを分析します。そうすると偽物の聖者と本物の聖者が一目瞭然で分かります。ただビデオで撮ってますので、この人は偽物の聖者ですよという人はですね、残念ながらお伝えができないわけですね。
私に呪いがかかりますからね、その団体から。だからそれはできないんです。ただ本物は教えられますよね。この人は本物ですよという方はお伝えできますから、ぜひそういう方の書かれた本、あるいは原稿録とか弟子が書いた本とかありますのでね、読んでいただきたいと。で、偽物を読まないということが大事です。美術品でもね、古美術でも骨董品でも何でもそうですけど、偽物見てたらわからないでしょ、本物が、ね、ああいうふうな目利きになろうと思ったら本物ばっかり見ないといけないんです。で、本物ばっかり見てたら偽物はすぐわかるようになります、ね、ですから必ず本物を見ないといけないということなんですね。で、実を言うと、マントラというのは伝授する資格というのがありましてね、その人が英知ですね、神に到達している人以外はマントラを伝授する資格がないんです。してはいけないんです。ところが現在世界的なレベルで見て、日本でもそうですが、マントラを金でやり取りしている、あれそういう団体もあります。で、はっきり言ってとんでもない話でしてね、マントラというのは非常に神聖なものなんです。神聖な言葉なんですね。それをね、金でやり取りできるようなものじゃないんです。で、そういうことをする人はその資格がない人たちがやってます。本当に資格のある人はマントラを金でやり取りしません。当たり前のことですよね。で、それをお金を払えば何かすごく価値のあるものが手に入ると思って払う方も払う方なんですよね。で、両方とも奈落の底に落ちていきます。で、こういうことが非常に多いわけですね。ですから私から見て日本人でマントラを伝授する資格のある人はおそらく 2,3 人だと思います。で、そういう人はお金取りません。で、そういうことを十分に頭の中に入れてください。とても大切なことなんですね。で、私の言うことに疑問を持たれる方は、そして例えば偽物のガヤトリマントラ持ってるっていう方ですね、サイババの唱えているマントラと違う抑揚のものを持ってるという方は聞き比べてみてください。で、その時にね、判定する方法があります。よろしいですか。これ私が書いた本、一応監修ってことになってるんですけど、本当は中身全部僕が書いてるんで著者なんですけどこの7つのチャクラ、人間の体に7つのチャクラがあるんですね。で、もしチャクラということが分かる方、体の表面に7つあります。それから実は中心線上にもあるし、背骨の中にも7つ、7つ7つ7つとセットになってあるんですね。あるんですけど、体表だけで十分です。体表に7つあります。栄陰の部分、それからへその下、おへそのところ、心臓のところ、喉のところ、額のところ、頭のてっぺん、7つある。で、チャクラのことをご存じない方は、これ初心者向けに書いた本ですので、これ買って読んでみてください。わかると思います。で、後ろに DVD がついてますので、DVD をかけていただいて、音楽と映像でね、チャクラを覚醒するように作ってあります。ですから例えば第4チャクラ、ハートのチャクラ、ここですね、そこの音楽と映像を見ていただいたら、本当にこのハートが開いて、何かここから何かがこう流れてる感じ、あるいは意識がこの辺に集まる感じとかします。で、サハスララっていう頭頂のチャクラの音楽と映像を見れば、確かにこの辺に意識が上がるような気がすると。チャクラの感覚がはっきりしている人ははっきり分かるんです、それがね。で、そういうふうになってますので、これでチャクラっていうことを勉強されてですね、そしてガヤトリーマントラをですね、かけてみてください。その時にどのチャクラでも結構です。7つのチャクラのどれでもいいですから、1つ自由に選んで、1つね、どこでもいいです、選んで、マニペラチャクラでもいいですね、選んで、ここに意識を軽く集めてガヤトリーマントラを聞きます。そうするとチャクラが開くのが分かります。要するにガヤトリーマントラはどのチャクラも全部同時に開いちゃうんです。何つのチャクラ一遍に同時に開いちゃう。要するにこれ以上強力な浄化のマントラないっていうぐらいすごいマントラなんですね。ところが偽物のガヤトリーマントラを聞いたらどうなるか、全てのチャクラが閉じるんです。はっきりわかります。これは恐ろしいマントラだと。全てのチャクラが閉じたらどうなるかというと、これは病気になって最後死んでしまいますから、ずっと聞き続けたらね、破滅するっていうことの意味がよくわかると思います。それではっきりと区別がつきます。だからチャクラの感覚をしっかりしていくと、不幸を避けることができるし、ね、どういうふうに生きればね、より豊かな人生を生きられるかということも分かってきます。で、そういう意味で非常にチャクラというのが重要なんですけど、ガヤトリマントラという意味では、ガヤトリマントラというのはですね、そういう意味、さっき言ったように7つのチャクラ全部開く、
ていうね、強力なマントラ、それだけじゃないんですけどね、もう万能のマントラで何でも効くんですけど、少なくともそういうふうな意味があるということなので、ぜひ自分でね、確認を取って、でこれは閉じるぞ、これは偽物だってはっきり分かったらすぐ処分することですね。非常に危険だということを何度も言っておきたいと思います。で、ガヤトリマントラの意味ですね、これ意味も分かっておいた方がいいわけです。それはどうしてかっていうと、これはですね、これは大変な名著でしたね。これはサティア・サイ・オーガニゼーション・ジャパンから出てる、書店に出てませんのでね、直接サティア・サイ・オーガニゼーション・ジャパンに注文しないといけません。で、サティア・サイ・ババとの対話っていう、このヒスロップ博士というのが書いた本で、大変いい本なんですね、名著だと思います。でこの30ページにですね、サイ・ババがこんなふうに言ってます。マントラをただ単に唱えることには何の価値もありません。しかしそのマントラが持つ意義を完全に理解した上で唱えれば非常に大きな効果がありますと言ってるんですね。で、まあ、ガヤトリマントラに関して言うと、ただ唱えるだけで効果あります。これはちょっと極端に言ってるわけで、意味が分からなくてただ唱えてるだけでも効果があります。音の力があるんですね、音自体の力でそういう力を持ってるんですが、意味を理解して唱えればさらに大きな力があります。だからガヤトリマントラを唱える時の注意点は、正確な発音でね、インド人じゃないし、ベーダのね、サンスクリット語をねちゃんと発音できるわけないんで、正確な発音って言っても、まあ、程度もんですわね。だから日本人なるべく、サイバーが歌ってるのに近いようなね、感じで歌えればいいということですね。だからなるべく正確な発音で唱えるということ、それから心を込めて唱えるということがねすごく大事なんですね。心を込めて唱えるということですね。で、むやみに急がないというようなことですね。こういうようなことを守って、特に大事なのは心を込めて唱えることなんです。で、非常に大切です。で、意味がね、ここに下に、ここに書いてありますが、これはこのサイドビルディングから出てるガヤトリマントラの恵みという小冊子、ここから、取り出して書いたものです。で、これ素晴らしいですよね。これ最後見たらね、この本は著作権を主張いたしませんって書いてあるんですね。それでこの講座で使えるんですけど、ありがたい、本当にありがたいです。素晴らしい奉仕をしてるなと思うんですけど、でしかも500円で出してるでしょう。利益なんか全然ないですよね。まあそれで使わせていただこうと思ってます。でそこにですね、まあ、オウム、これは宇宙の最初の原初の音ですね。神聖な音と、この音によって宇宙が生まれたという、そういう音ですよね。でこれはブーローカって、物質界、バーバローカ、アストラル界、心の世界ですね。アストラル界、スワローカ、天界で、タットってのはそれ以上の世界、すなわち真理の世界っていうことですね。まあ、仏教的に言うと空の世界みたいな、そういう意味合いですね。でサビトゥール、これは存在の源、バレーニャム、称えますということだから、このオウム、これらの3つの世界、そしてそれを超えた世界、全ての源になる神を称えますというような意味ですよね。で、バルゴ、神の光ですね。で、デーバシャ、その聖なる真理をディーマイ、深く瞑想しますと。要するに、これは意味そのままですね。そして、ディーオ、その知性によって我らにその光が与えられますようにというような、そういう意味になってますね。で、要するにこのガヤトリマントラっていうのを、まあ簡単に言うと、英知の光を授けたまえってみたいな祈りなんですね。で、それを私は瞑想しますというような、そういう意味合いの祈りになっているわけです。で、この本の中に、この本はですね、7つのチャクラの下から順番にこう書いてあるんです。で、チャクラというのは下から上に行くほど高い振動をしているわけですね。細かい高い振動をしているわけです。で、下の方は基礎になるチャクラなんですね。人間の生活の基盤とか基礎を与えるチャクラなわけです。生きるためにね、必要なチャクラなんですね。で、それから上にどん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 霊性が高くなって、サハスラルチャクラっていうのが最高の波動、神聖な波動をしている、放っているチャクラということになるわけですね。で、そのそれぞれのチャクラがどういうふうな機能をしていて、どういうことに関係しているかっていうのが、簡単に簡潔に書いてあります。で、その7番目のところですね、
ちょっと、紹介し簡単にね紹介しておこうと思うんですが、サハスラルチャクラ、ここに意識の焦点を持ち上げようと思ったら、いわゆる全的なね気づきというか、焦点合わせないで全意識をですね同時に知覚する、聞き守るっていうような、そういう瞑想が非常に有効なんですね。クリシュナムルティが非常にそれをよく言っていますが、クリシュナムルティってインドの聖人がいるんですけどね。で彼が全的な気づきって言って、全てを同時に聞き守る、見守るっていうね、全知覚力を発動するような瞑想法を教えてるんですけど、それなんですね。そうするとサハスラルチャクラに意識が持ち上がるんです。でこういう状態をずっと続けているとですね、ある時にですね、で結局こういう意識状態、サハスラルに意識が上がっている状態っていうのはですね、今ここに生きている瞬間、永遠にずっとこの今っていう瞬間をね生きている状態なんですね。過去とか未来を思い患ってるとずっと落ちてしまうんです、チャクラの位置で。今のこの瞬間瞬間をずっと生き切るっていうのが、そのサハスラルチャクラに意識が持ち上がっている状態なんですね。でこういう状態をしばらく続けてますとね、何日か続けてますとね、この時無限の超越的領域から黄金の光が頭頂のサハスラルチャクラに注がれ、あなたを光で包むでしょうということで、要するに恩寵の光と言われるものがその人に降り注いできます。サハスラルチャクラに入ってくるんですね。バーンと入ってきて体全身が光で包まれると、そういう体験をします。それによって神の光をその人は授かるわけですね。でこれ見たらそれだって分かるでしょ。思考の存在を見たらその神の光を瞑想します。でその光によって我らに光が与えられ、その知性に我らの光が与えられますようにって、そういう光が授かるっていう、そういうことなので、それで英知が授かると。その光のことをね、仏教ではね般若の知恵と言ったわけですね。グノーシス、キリスト教のグノーシスって神秘主義ではね、それをまさにグノーシス、英知と言った、その光ですね。それが授けられるという。だからガイトリーマントラを熱心に唱えたら、必ずそういう光が授けられると。で、あなたは覚醒すると言ってるわけですね。ですからそういう意味では霊的進化も与えられるマントラですが、心身の浄化、そして霊的な英知ですね、神の恩寵を授かると。そういうマントラなので、非常に重要なマントラだということです。